タートしました。ゴールドシップ後方に遅れました。まず飛び出したのはクリールカイザーです。押して出ていきました。クリールカイザー、田辺博信2馬身、3馬身とリードを取って 200m を通過しました。カレンミドキック、鈴鹿デビアスは2番手の外、外回りコースに入って坂を上ります。あとはその後ろに5番のタマモベストプレイ、外にはラブリーデイが続いて坂を下っていきます。坂を下りにかかって先頭クリールカイザー4馬身のリード、2番手鈴鹿デビアス上がって3番手内カレンミドティック、その後ろは離れましてラブリーデイ、タマモベストプレイ、3馬身開いてその後ろに上がってサウンズオブアース、ミンバリアシオン、内からは北方ブレイブ、フェイムゲーム、そして内からはネオブラックダイヤ、今日は後方からニューラブダイド、当選ガルニカ、その後ろにアドマイアデウス、この集団の後ろです。4コーナーカーブから直線コースに向いてラストインパクト、そしてデニム&ルビー、津川後方から2番手、最後方1番ゴールドシップ、最初の 1000m を今通過しました。 1000m 通過は1分1秒4、やや普段より遅めのペースか、しかし普通のペースで飛ばしているクリールカイザー1馬身、ここでペースを緩めます。2番手カレンミドキック、外の並んだ鈴鹿デビアス、以前並んでいます。ペースが緩んで中段グループが固まってきました。ラブリーデイ、タマモベストプレイが内を回って進んで、さらに外からこの間にアドマイアデウス、5番手集団の外まで上がってきました。1コーナーを回ってクリールカイザーが逃げるペースは1馬身半のリード、2番手依然並んでいます。外に8番鈴鹿デビアス、1、2番のカレンミドティック、第2コーナーのカーブ、4番手に外からラブリーデイ、内から5番のタマモベストプレイが追走して第2コーナーカーブからこの向こう上面に出ていきました。この集団にサウンズオブアースとアドマイアデウスが続く形になりました。向こう上面に入ります。国交ブレイブが内を回ってこの集団を切るようにフェインゲームと、外からウィンバリアシオン、虎視眈々前を狙っています。その後ろからネオブラックダイヤ、あとはフーラブダイド、こうして横山典弘1番ゴールドシップが上がっていきます。一気にゴールドシップがスパート、今6番手集団の外まで上がっていきました。絆も1頭2頭抜いて今後方から4番手まで上がっています。ラストインパクト後方から3番手、そしてその後ろデニム&ルビー、最後方に7番の当選ガルニカ、坂を上り詰めて、さあ3コーナーの下りに入ります。残り800を切りました。クリールカイザーのペース、またピッチを上げて2馬身のリード、2番手にはカレンミドティック、ちょっと苦しいか、スカレビアス、外目の3番手、その後ろまでゴールドシップが上がっているラブリーデイ、タマモベストプレイが追走でこの集団固まりました。その後ろから北高ブレイブ、終始内を回ってサウンドオブアースが接近、さらに絆が大外から上がってくる、ウィンバリアションとともに絆が上がってきて4コーナーカーブから直線コースに向かいました。代わって先頭はカレンミドティック、カレンミドティック先頭2馬身3馬身のリード、ゴールドシップが追ってくる、ゴールドシップ内からラブリーデイ、外からはサウンドオブアース、そしてウィンバリアション、間から北高ブレイブ、残り200を切ったゴールドシップが、さあカレンミドティックに迫ってくる、内からは4番ラストインパクト、外からは14番フェイムゲーム、1番のゴールドシップ、ゴールドシップゴール、フェイムゲーム最後に追い詰めたところがゴール、しかしわずかにゴールドシップか。